多分300は超えましたね。まあ、400は行ってないかなぐらいですかね。で、まあ、そんだけ人いるんで、一番大事なのは、抽選と。頼むぞ、番号。番号だけは頼む。おはようございます。ちょっと朝寝ますわ。それが一番いい気がする。朝寝て、夕方からやりますわ。ジャグラでも。さあ入場。うわあ、サラバン無理か。この微妙な番号ちょうどいいんじゃないかと思ってましたけど、サラバン無理やったら、あれはどうかな。あ、せいや無理か。マジか。窓かも無理やし。うわ、そうきたか。凱旋かハーでしたら凱旋の方がいいんかな。前日闇ゲーム数とかはあんまり深いのないんで、何でもいいかな。この際ここ行こう。なんかこの辺強い気するし。おっす、おはようございます。スロエット4第2話ということで、もう言うてる間に2年ぐらいダイエット歴もなるわけなんですけれども、最近結構痩せた痩せたってよく言われるんですよ。いや、これ結構確かにね、僕も食事制限してるし、なんかこうゴルフの打ちっぱなしとかぐらいですけど、運動も多少してると。で、まあ痩せた痩せたって言われるにはやっぱり理由があるなーなんて思ってて、でいつかな、2日前3日前ぐらいにちょっとまあ浮かれたんでしょうね。体重計乗ったんですよ。 0.1 キロしか変わってなくて、だからみんなすごいなって、ビサ見抜くなっていうお話でした。はい、じゃあ前回の、前回が、実践マイナス2082枚で体重 84.7 キロと、これに関してはちょっと輸血とかして増やしときましたんで、まあ、これよりかは減ってると思います。体幹どれぐらい減って、体幹10減ってますね。体幹10っすね。とりあえず頑張らなあかんのもここなんですよ。いや、前回からっていうか、そのもう前のシーズンぐらいから言ってもプラマイゼロぐらいやったんですよね、確か。だからやっぱ勝たんと。初回から2000枚も負けてたら、これちょっと僕配信見てちょっと自分にイラついて、俺2000枚も負けたんと思って、さすがにこれはまずいぞと。今回チャリでしたっけ。結構きついんで、やっぱり淡路島あります。その山登りもやっぱその頑張ったねって言われる、その結構いろんな人に言ってもらえるんです。たくさんの人に頑張ったねとかお疲れ様とか、あれはすごいよって言ってもらえるんですけど、釣り合わん。もっとしんどいから、もっとしんどいから全然釣り合わないんですよ。だからもうここ取りに行く。電動自転車、これでも、これでみんなが同じぐらいの頑張ったねを言ってくれて、多分やっとプラマイゼロぐらいなんで、イコールになるぐらいなんで、ロードレーサーですらしんどいから、もう最低ここ、もう絶対にここを取りに行くんで、もう最後はもう血抜くしかないと思ってるんで、僕3キロぐらいは抜けるって知ってるんで、だからまあそうならんように、血を抜かなくても済むように、実践を頑張ると。このスロエットシーズン4は実践を頑張るということで、はい、早速実践の方参りたいと思います。アミューズで結果にコミット、今日はやります。
ミリオンゴッド神々の凱旋を打っていきたいと思います。周りそこそこ当たってる。超厳密に言うとがっくりしますからね。分かんなかったですいやでも分かんなかったりするもんなんですよ。凱旋のがっくんはすげーちょっとだけがっくんする時もあるんですけど、分かりやすいなと思う時もあるんですけど、さっきタバコを吸ったらですね、少年、まあ、高青年の方が話しかけてくださって、横田正宗56出ましたよって言ってたんで、まあ、その人角台言ってるって言ってたんで、朝一天下堂入ってでバー揃えて、そのバーの終了画面56確定出たらしいんですよ。で角の正宗も結構今良さげな当たり方もしたみたいな感じで言ってたんで、結構何でも入るなと。こうなったらしかも正宗前日めっちゃ強かった、めっちゃ出たらしいですよね。だからあんまりこうへこみみたいな感じでこだわらんでもいいと。風吹けよ、終われ。まあ、28という特別な日なんで結構どこにでも期待が持てると。マジか、これ揃うんじゃない。え、あ、そうか。25ゲーム赤ならこんなもんすよ。まあえ、はい、いきます。第一でしかもね、いかずし、いいなぁ。カットインこのままなければとか、そんな弱気なこと言わないです。僕揃えます。僕得意なんで。はい。まだ一個よ。ここでいいアドバンテージを得よう。おっ、頼め。ああ、来いよカットイン、カットイン。ラスト2ゲーム、あかん。まあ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 、1個乗りました。おっと、チャンスか。斜め来たな。鏡、いや、これいるやつ。よーし、乗った。斜め来たのから乗った。押し順じゃないですもんね。でもおっと、大チャンス。
あるある。でもなんかこう並んで入れることとかも結構あるんで、左右が強かったりみたいな感じだったら嬉しいんですけどね。そうじゃないっぽいからな。だから僕の台も微妙なんかな、まあ全く分かんないですけど。外線まだなんか多分 2,3 台ぐらい空きだったんで、もしかしたら移動するかも。なんかいい台に挟まれてるやつとか。1047枚獲得。3セットが終了。まあ見えてる分はこんだけ、多分こんだけでまあ終わりだと思います。普通に終わると思う。4、5、2。3セットで終了。まあでもね、朝一1000枚、1000枚プラスからスタートですから多分。すげえ連チャンしてないですかこの辺バーって。なんか外線めっちゃ状況良くないですか。めっちゃ初当たり軽い全体的に。あっち側ちょっと寂しいな、そう思うと。まあまあまあ、バラエティとかしか飽きないないんで、とりあえず凱旋打っていくしかないですね。なんか1000円で1000枚出たっつって喜んでましたけど、もう半分なくなりましたからね。早すぎ、これまずいっすね。しかもなんかやっぱりさっき見た向こう側の方が絶対強いな。周りとかもえぐいぐらい弱いとまでは言わんすけど、左横線越えたし、やめようかな。周り見に行きます。まあまあまあ、外線よりかマシじゃないですか、こっちの方が。620ハマってるけど、これ見て、ほら、205、72。この72が何なのか分かりませんが、まあ、620ハマってようと、あの外線よりかマシ。こっち移動します。番長スリル行っていきまーす。いや、なんかまあ悪くない台なんじゃないですか。600ハマってるけど、まあまあまあ、これ引いたら64っていうのがすげえ気になりますけど、いってないっしょそこまで。爆食いしてきます。じゃあ二郎さん、はい、今回のダイエットなんですが、はい、こちらです。シンプルに、これシンプルなやつ、はい、食事制限シリーズ、ハンバーグ屋さんなんですよね。ハンバーグ屋さん来てノーハンバーグで買えることになったのはちょっと人生初めてかもしれないですけど、これあれですからね、情報してもらってるのいいかなって。最初サラダだけとかちょっと言われて、そうですね、それはちょっとさすがに今後の収録の影響に出るかなと思ったんで。いや、まあ、これはほぼピーマンなんで、はい、2キロカロリーぐらいじゃないですか。こっちもサラダだけなんで0キロカロリーっていうことで、はい、今日は2キロカロリーの、はい、まあ、これで体重測定のあれもあるんで控えてるんで、ちょっと、まあ、これでも食べれへんかったら残すぐらいの気持ちで食べたいと思います。残さないよくない、食べます、いただきます。
ごちそうさまでした。腹二分目後でコンビニでロールケーキ買おうかなとちょっと企んでますけれどダメですね。ダメ、はい、わかりました。ちょっと今日はこの程度で我慢してやろうかなというぐらいの上から見せていきたいなと思います。はい、ごちそうさまでした。そう、24で起こったのなんかざわつきはもしかしたらモードエアのにちょっとチャンスモードのふりしてきたのか、それともチャンスモードやけど抜けたのか。どっちのテンションの方が早いかですね、対決カウンターか、それとも累計ベルの回数か。キャラ来て帰るリプレイ。さあ対決はいる。戦場まだっすよね多分。MB チェリーの一部で天井までの、レベル回数短縮とかもあったりするんで、まあ、もしかしたらこれが天井かも。はい、1570ゲーム、やっと当たった。長かった。今年21本。さあまあでも旗ざり引いたんで、とりあえずね、1000枚500枚繰り返そう。いいね。どこ？よーし。さあ、郷大寺に到着。いい生き方したよ。またの声、またの。よーし、実習は容赦容赦。これで裏じゃなかったら、裏じゃなかったら最高。あー、そもそも裏は違うか。そういや裏ってやるやつじゃないっすもんねこれ。あ、裏今やった。まあここで絶頂ついてくるとかやりすぎっすもんね。いいいいいい、いやー上等。なら揃った、なら揃ったやつっすね。さあ青七くれ、青七、青が残れ。あー赤か。え、
ダメ。ああ、びっくりした。はいはいはい。一セット上乗せ。いいね、MB かも。ああ、ノリオチョリディッシュ、悪くないよ。よっしゃい。うわ、ナビコレやからちょっとドキッとしちゃった。まだ対決がいんのかな。そうっすね。さあ、ノリオチャンス目からかな。うまい、倒すよ。今日はもう許さない、倒す。間違いない。ほら、強いぞ強いぞ。今日超強い。自力でエムまで持っていくよ。まあでも青黄色緑で3つなんで500万いく。500万届くぞ。最高最高。さあやるぞ。3回は対決入れたいぞ。頑張って4回。よーし、いい、チャッピーラグビー。あかんっぽいなぁ、ヒート頼む。あー MB くれ。あーチャンス目、島田塚、島田塚っていうか大相撲や。頑張ろう、大相撲頑張ろう。え、大丈夫。うわー、もったいないなー。なんか乗せられず、もったいねー。いやー、千載一遇のチャンスが。すんなり言ってくれた高大寺。誰、よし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 。よっしゃー、強い強い。あー青、あー赤。
さあこのままですね、合計520枚になりましたね。おお、そうきたか、こういう角度きたか。はい、来た、勝ち、勝ちました。しゃあ勝ったぞ。大丈夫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 、またまた、うそー、久々に負けたし、バスケ。もう全然勝てねえ。いや大丈夫大丈夫、まだいるまだいる、1個乗せよ1個乗せよ、1個乗せたら3日目までいけるから。チャンスよチャンスよ、対決。これはベル、なんかもう豪大寺の煽りもないし、おお、あるかも、対決あるかも、演出とこれ、よっしゃ。いやもうここ1個だけでいい、わかりました、1個でいい、これだろこれだろ、何連敗っすか、6ぐらい7ぐらい、まあやることっす、結構ありますけど、いやー、いい対決に行きたい。勝ちました、すいません、やっとやっと上乗せです、はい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 、ほらほら、やっと上乗せ、はい、よかった、110の力見せます。誰乗りようか、よい、まだマシ、頼む、あかん、そう、いやで、いやで、よし、
対決。もう最後かもしれん対決。ベル引くぞ。無理。合計6セット842まで終了です。いやでもよく出た、よく出た。もう単発2連ぐらいでサクッと終わると思ってたけど頑張った。よし、じゃあ番長3はやめて、なんかいい台探したいなと思います。外線こっち側強いっすね。こっちの僕が打てた島なんですけど、手前側が4台とりあえず出玉積んでる。まあでも一撃で出てるからまあ何とも言えない部分もあるんですけど、ちょっと空き台がね、空き台がきついのしかないな。勝ち点っすよ僕、今日どうしても。あと300枚ぐらいかな、足りてないので。まあ300枚まくったらそれでいいわけじゃないんで、1000枚ぐらいに勝ちたいんですよね、最低でも。でも空いてないパチスロだからって安直にパチンコ行ってねえ、なんか嫌な感じだったら嫌なんで。いやどうしよう、もうで当たって、その後351ゲームでゴッと引いて、んでそこからだいぶ一撃っすよね。で140何ゲームで149で当たって、30でもう一回当てて528当てて363ゲームで今この感じ見るとなくはない。いやそらなんかこうポジティブによっしゃっていう感じではないですけど、並んで強そうな店内の雰囲気を見る限り悪い感じはしないですよね。じゃあおっか、これでちょっともうダメやとなったらその時考えよう。行っちゃおう。ではゴッド、カムバックゴッド帰ってきたよ。まあなんだかんだ理由つけてちょっと打って勝ちたいだけなんで、まあこのままマイナス300まで帰りますってね、なかなかそんな実践ね。376、おお、いやこれは決め手になりうる中断機ならでしょう。少なくとも天国上がってろ。え、嘘、3連続4653ゲーム中断機ならでとどめを刺しましたね。
こう天井までどうしようとか並んで済みましたね。よかったよかった。いいね氷よーし鏡あ、ゲームしちゃうわ外れかとりあえず凱旋打ち始めたぐらいよりかは出玉増えるからもしかしたらプラマイゼロぐらいになるかもみたいな感じですね。雷あー氷かお三3ゲーム目拳珍しいこのセットで2つ乗った外れで始まったんじゃないですか。2個乗っただけやけど。ゼウス。ない。まあ、始まったんでしょうね、きっと始まったんでしょう。さあここでいや引けたらもう変える、引けたらもう変える、引けたら変える、これが揃って揃ったらもう変える。じゃないんすよね。この今なんすよ。今それ来るって今かって感じ。おいおいおい、ゆえゆえリプ4連したらゆえ、ちょっとなんかやらせ。先言えって、え？違う、ワンオンじゃないって、ワンオンで気づいたわ。めっちゃずるいこと言っていいですか？いや、すげえずるいって分かってるんですよ。今言うはおかしいって分かってるんですけど、引ける気してた。いや、今言うはずるい分かってんすよ。でも、引ける気はしてた。まあ、足りてないのは多めに見ましょう。いいね。まあ嬉しいタイミングと嬉しくないタイミングあるからな、まあ、嬉しくないタイミングはないですけど、ボタン出てきてまでみたいなとこありますもんね。言って、さっき言って、
赤だら。いやてんこ盛りや。いやここで枚数稼ごう。この2戦目ストレート2戦目で稼ごう。プラスに持っていこう一気に。ナビ。ああ、よし、頼むぞ。まあでもここに行きたいって感じですね。4ゲーム目、よし、来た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 、 G ストップ、3番屋からです。3位がやったらいい、3位がやったらいい。まず鏡ね、鏡来い。いらん、うん、いらん、そんないらん、求めてない。鏡、鏡、いらん、いらん、いらん。1、よし来た。7回です。もう鏡とかあるからそうやって甘える人は。7、そう、7、結局やっぱ最後決めたもんがね盛り上がりますから。7、まあまあ許そう、エースでも許そう、エース、エース、え何もう嫌、なんかすげえ思わせぶりな G ストップでした。さあ来い、まだ、よし、いや、おるっしょ。さあ頼むぞ、寒いやから G ストップ。ふい、あー3やったらな。ドキドキしたいぞ、テンパイさせよう。あと1枚か、 V、 V、 頼む、1/4、よーし、はい、いいね、いや気持ちいい。これで10、11、12、12までは確定。いや枚数稼ぎますよ今日は。
レイくれ、リプレイくれ、あ、リプレイない、あ、エステンパテル、エステンパテだ、はい、素晴らしい、素晴らしい、さあ11セット目なんかいつの間にかそこそこ純増復活400枚ぐらい出たんかな。おお、 V 12、13、14見えてたように1個多いんかな。やっぱダイヤレンとかで乗ってた可能性もありますし、ダイヤレンっていうか履歴、おお、いきなりね、13セット目にゴッド。いやー素晴らしい。いや今日は稼ぐよ、今日は稼ぐ、電動自転車行くよ。まあ、今言うのもちょっとずるいかなって思うんですけど、まあ、2回目来ると思ってた、そろそろ、しかも、あ、やっぱりって感じでしたもんね。意外、 V 逆や、いや頼む、鏡行こう、鏡くれよ、位置ないんや、あー、さあ3、1、さあラスト、なんでもいい転廃してくれ、エース、あかん、18セット5019枚、BGM いいなぁ。
さあ多分ねこれが最後の、だからここでポセイドンとかゼウスとか、むむむ、19セット5361枚、まあ、19セットまでいったから、まあ、1セット分出玉がないことぐらい勘弁してやろうって感じですね。よーし5000枚オーバー、さあまたいてくれ、ゼロ出てきたよ、鏡1ゲーム目に雷、はい、というわけで、なんとかまくることができました、ね、ここまで出れば満足ですね、はい、エンディングの方行きたいと思います。まあ、今日負けたら次回の収録日まで断食するっていう約束で挑んだ今日の実戦、まあ、絶対に負けられない戦いということで、あのプラス4000枚いかんかったら、あの断食する上になんか、もう輸血も輸血っていうか、あのね、血抜きまくるっていう約束でしたけれども、今日は見事に何とか凱旋でね、バチコンとやらかすことができまして、きっちりとプラス収支で終えることができました。本日の結果が投資1050枚の回収が5594枚なんでプラス4544枚、素晴らしい。多分ここの店舗さんでの最高獲得枚数じゃないかなと思います。ただまあプラス5000とか言ってないし、持ってたらね、まあ、ぶっちゃけ全然足りてないんで、前回の負けが響いててね。ただまあそれを取り戻してなおかつプラスに持っていったと、でプラス2000枚ぐらいに持っていったんで、結構電動自転車が結構現実的に見えてきたっていう感じで、あとはもう痩せる痩せへんとかは、まあ、プラスになったんで今日はもういいかなと。一番上の、ジャケットだけ脱いだんですけど、中に1,2,3,4,5,6,7 枚着てるんですよ。上これ合わせて8枚着てるんで、多少は重なってるってことは、だからあんま痩せてないって言わんといてください。前回は 2,3 枚しか着てなかったんでね、はい。しかもウロコとかついてるやつ着てるんでドラクエとかの、はい、あれ着てるのちょっと重いんですよね。では乗ります。うわ靴下ダサ。あーはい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 、あはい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 、84.1、これが服7枚プラス甲羅背負ってたんで足元しか映ってなかったんであれなんですけどね、ずっと甲羅背負って生活しろって言われてるんで、だからまあそれが20キロ分ぐらいあるんで、まあ多分だから60代には半年かけていくように、まあそれも徐々に脱いでいってっていう感じにしていこうかなと思って、今は頼むからもうあんま何も言わんといてくれっていう。でも減ってますもんね減ってる減ってる減ってる減ってますから、まあゆっくりでいいじゃないですか。結局一番大事なこのシャープ6の時に何キロかっていうことなんで、で何枚出してるか、ここが大事になってくると思うんで、次回以降もちょっとちゃんと頑張るんで、でもあんまりちょっとダイエット頑張ってくださいっていう掛け声やめてもらっていいですか。スロエット頑張ってくださいでよろしくお願いしますと。アミューズで結果にコミット、今回は本気。最後まで番組のご視聴ありがとうございました。チャンネル登録ぜひよろしくお願いします。